はようございます&こんばんは。山登りチャンネルへようこそ。はい、おはようございます。宇都宮森林公園来てます。書いてあるかな。はい。3月の22日かな。平日、休みを取ってきました。で、初めてのジャパンカップコースで、5丁目へ行くんですけど、さっき、軽く一周走ってきました。道を 2,3 回間違えて、スタートでも間違えてなんかガチの林道の方入っちゃって、道がなくなっちゃって、なんとか戻ってきて登山者に聞いたらこっちじゃないよと言われて、自転車はこっちに行くよということで、ようやくそれでジャパンカップコースに復帰しました。で、道分かったので2本目、撮影していきたいと思います。1本目は下見だから撮影しませんでした。で、とりあえず今山岳区間はいいとして、通常の通りにも出るので、そっちの方がゆっくりと走りたいと思います。上りの区間だけはちょっと思いっきり走ってみようかな。はい、ということで行ってみたいと思います。はい、それではジャパンカップのコース撮影に移りたいと思います。あんまり飛ばさずに行ってみましょう。山岳区間だけちょっと走ってみようかな。はい、ということで、まずはこの駐車場出てすぐ左で行きましょう。園内徐行スピード落とせ。はい、さっき中学生ぐらいの男の子が走ってったから、追いつくことはねえと思うんだけど、彼もこっち上がってったのかな。どっちが正しいんだろう。こっちへ入っていくのが正しいのかな。あっちが正しかったのか。向こうのが正しいんだな。こっちは最初間違ってここ右行きました。ここ一通なのか違うか、あっちの方がなんか正しいコースな気がするな。行きましょう。測定区間なんだろう。はい、サイクル車、レンタサイクル車でこれより進入禁止。
あ、来た。さっき上がってった少年だな。 KOM を取って帰ってきたのかな。はい、KOM。はい、下り。
公園の駐車場戻ります。
本目終了。ご視聴ありがとうございました。